ね、早速作業に取り掛かりましょう。これね変えていきましょう。まず上にカバーがあるのでカバーを外しましょう。このエンジンカバーがね僕のはついてるので、これもねプラスチックなので爪折らないように。じゃあ外します。よし、だいぶ見えましたね。これね、これを全体として外していきます。順番があってですね、まず最初にこれね、ここのネジを先に緩めて、そこからこれを緩めて、そうするとこのベルトが緩むので、そしたらこれを外して、これが取れるという感じですね。で最終的にぐるぐる巻いたのをまた別の場所でね、取っていくと、そんな感じですね。はい、取っていきましょう。このテンションね、このテンションこうなんとなくどのくらい張ったらいいのか知っておいた方がいいでしょうね。これね押さえて、ここで5ミリね、スライドするぐらいねなってればいいので、このくらいでしょう。お、これ緩いね。適当な感じでとりあえず緩めます。ね、緩んできましたね。よし。まあまあ長いね。上も外していきましょう。よし。はい、取りますよ。よいしょよいしょよいしょ。はい、こんな感じ。取れましたね。こんな感じでこれを交換していきましょうね。特に見た感じ、ちょっとなんかここなんかゴミが溜まってる感じしません？ここね、何のゴミかは分かりません。ゴムなのかこれ自体から出てきたのか分かりませんが、なんかちょっと汚れてますね。ゴムのカスかなこれね。はい、それではねこれね変えていきます。ここね、僕ちょっとこっち側半分はねちょっとこう触ってみたんですよね、この辺ね。そしたら、ちょっとこう綺麗くないですか？触ったらこれだけ綺麗で、こっち側のこの半分ね、こっちが触ってなかったらこんなになんかススというかね、わかります？結構溜まってますよね。これはやっぱりこっち側のね、この端っこのここススがこう溜まってる感じがちょっとわかりますよね。で、早速これね外していってみましょう。緩めてるから手で外せますね、こうやってね。でこうね、これ外れてこのまま、これが今外れたばっかりですが、こうやって外れますね。はい、こっちのこれも外しますからね、交換ですね今回ね。それからこっちの方はここからこれを向こうに押してね、これで取れますからね。それからこの子外していきます。この棒をねこっち向きに回すことでこれがどんどんこっち向きに行きますからね。逆か、こっち向きだ。外れましたね。これもね樹脂と言いながらも結構硬そう。まだ本当はいけそうかもしれませんけど、部品なくなったら困るので、今回は新品に交換します。この辺もねちょっと汚れがあるので、この辺もきれいにしましょうね。これに対するね新品はこれの表裏ね、ここのねなんかこう数字がこう書いてある場所があるんですよね。うっすら分かります？ここねうっすら書いてあるのがあるので、
これにね合わせてここもうっすら書いてあるこれね共通のものがこう書いてあるので、まあこれに合わせてねこういう向きでつけましょうかね。はい、それではねざっと掃除しました。これとね、それから再利用するこれね、はい、ざっとね掃除したらね結構汚れてましたよ。そしたらね組み上げていきましょう。その前にこれ音を聞いて見比べましょうか。こうねいきますよ。ね、抵抗感ちょっとありながらも音はないね。それからこっちが古いやつね。思ってちょっと待ってね。うわもうこれ触りたくないね。汚いでね、ちょっとシャリって言うでしょ。でね抵抗感ない。摩耗してる。まあ緩いようなね、なんか高音聞こえます？キュッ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 ってね。これもうダメね。やっぱりこれが原因だと思います。開けました。これ開けます。はい、これねまあ特に変わってないですね。これね、これと新品と汚い方ね、まあ特に変わってないですね。はい、そしたらねこれを先にここ組み付けていきましょう。ここにはめてこっち向きね。あ、逆か、こっち向きね。だいたいこの辺かなね。さっきネジついてたっぽいこの跡がありますよね。ここね、これに合わせて大体のところで止めておきましょう。でこれの後ろにこの子ね、この子をこっち側からね入れてね、ちょうどここよ、細長い状態になってるから、このライナーに合わせてねしっかり入れて、でこのナットで締めると、ちょっとね綺麗にしてきましたね。これをここに入れてくるくるくると止めていきましょう。まあ大体でいいですね。あと組み付けてねいくだけですよ。はい、じゃあ行ってみましょう。はい、そしたらね早速ここね変えていきましょうね。これねしっかりできたんで変えていきましょう。でこれねベルト変えようと思ったんですけど、パワーステのねの方につながってるこのベルトね、これを外さないとこれが変えられないので、今度ねパワーステポンプ変える予定なので、その時にこれ変えていこうと思いますね。ただこれつけていきますね。ちょっと仮止めね、ちょっと仮止めして、このベルトにねここねこうしっかり山があってベルトにちゃんと入ってるかとかね、これちゃんと確認しておきましょうね。これね大丈夫でしょう。 OK。 そしたら次もね入れて仮止め。はい、それではねしっかりこのボルト止めていきましょうね。結構買ってきましたよ。これの針は5ミリぐらいのね、5ミリぐらいといえばこのくらいでしょう。で最後にこれね、このネジを締めて終わりですね。良さそうね。このくらいかな。よし、出来上がりです。それでは音をチェックしてみましょう。そしたら最後にカバーがついてるので
カバーをつけて終わりですね。静かになりましたね。カシャカシャね、壊れてるよね。どこから漏れてるかわからない甲高いね、カシャカシャ言ってた。やっぱり原因はアイドラプーリーでしたね。はい。そしたらこれで、一旦ね終わりね。一旦これで終わりで、まあ今度いつかねパーステポンプいつかね交換していきたいと思います。それでは今日はこれで終わりになります。さようなら。